間に人生は終わっちまうから実践だ。お先枕になる前に照らせ、かっ飛ばせ名場面、低評価も劣等感も正当化して挑戦だ。その選択へのクレーマーぶっ飛ばせ、くしゃみが出そうワンクリックでいいも悪いも酸いも甘いも日暮れるみたいな時代、何でもかんでも受け入れんでいいから、胃がたまには問題ないさ、必要なものだけを愛してよ。なんとかなるさ、歌えけせらせら、根拠ならどうにかしてやるから、またつまずいてもうダメだって落ち込むより先に